アップテンポなお囃子に合わせて軽快な踊りを見せる神音奇連。定員は80人ほど。キレのあるうちわさばきで躍動感あふれる男踊りと指先までしなやかな女踊りが見る人を魅了します。休憩時間にも熱心に練習をしているのは今年加入した篠原さんです。ちっちゃい頃からお盆でよく阿波踊りを見よったんですけど、やっぱ中で入ってやってみると想像よりは難しかったです。ずっと笑顔で踊れるように初心者とは思わせんようにこう頑張りたいです。若い世代からベテランまで活気あふれる神音奇連、練習でも笑顔がこぼれています。楽しく踊ってる風じゃないとお客さんも楽しめないと思うので、はい、もうとにかく間違えてもにっこり笑ったけど踊ってて楽しいですしね。コロナもねだんだんとこう収束して今年はもうとにかく元気に4日間踊り切れたらなと思っております。